新しい一日の始まりか。そうやって残された命の時間を数え続けるがいい。お前たちは時間を重視しているようだが、俺にとっては朝も夜も関係ない。夕食？そんなものには興味がない。待て、そのカレーは甘口か？俺に睡眠は必要ない。寝たければ勝手に寝ろ。執事だと？チッ、俺を侮辱する気か？俺は誰の下にもついたりはしない。今ゲームをしている、後にしろ。勇敢であることが美徳だと。そういう奴らは何万と殺してきたがな。貪欲さは人間の本性だ。奴らは宝を追い求めるばかりだ。その価値に見向きもしない。逃げることも抗うこともできず、悲惨な運命をたどる。それが呪いというものだ。俺の血を浴びた生き物は不滅の肉体を得る。その恩恵に耐えうる者はいないがな。それは俺が書いた本だ。興味があるなら読めばいい。見る目はあるようだな。この世界のゲームも悪くないな。おい、イベントが始まるぞ。見逃すな。どのような生き物にも馬が合わない奴と合う奴がいる。合わない奴は一目でわかる。だが、合う奴は時間をかけないとわからない。俺が今の姿を気に入るなどありえない。お前らと同類に見間違われるほど、忌々しいことはないからな。次のイベント用に準備した同人誌だ。これは売れるぞ。ゲームには死があってこそ面白い。とはいえ、現実でこの俺を殺せる者などいないがな。おい、いつまでここで待たせる気だ。俺に指図をするな。俺はファフにいる。ふん、くだらない世界だが、お前たちの存在を許してやろう。だが決して俺を怒らせるんじゃない。レベルアップか。俺は今イラついている。殺せ殺せ殺せ。情にすがる声など俺には聞こえない。どけ。時間だ。儀式の始まりだ。お前の運命ならすでに書いてある。背中から刺し、内側から蝕む。好きなだけあがくがいい。生存者はいない。全員俺の命令に従え。ふん、あいつら。白夜極光、お前たちのゲームをありったけ持ってこい。頼りない連中ばかりだ。面倒だけは起こすなよ。俺の邪魔をするな。この世界を滅ぼす。あいつらとお前たちの区別がつかない。ゴミなら分類が必要だ。ああ、俺とトールは知り合って長い。身の振り方は似ている。ルコアの真の実力はかなりのものだ。それは認めていい。お前たちの本性は卑劣だが、発明したゲームが面白いことは認めてやろう。他人の居場所に土足で踏み入り、宝を奪おうとする奴は皆殺しだ。哀れな奴だ。偽りの意志を偽りの肉体にはめ込まれた見かけ倒しの操り人形。これは何だ？貢ぎ物か？いいだろう、受け取ってやる。ふん、この程度か。これを待っていた。異世界の門を迂闊に開いた奴がいてな。俺まで巻き込まれた。おそらくトールの仕業だろう。さっき無礼な輩に出くわした。だが今はどうでもいい。
奴らはすでにこの世にいない。この俺がジークフリートというドラゴン殺しに殺される、だと？ふん、くだらん。